い、皆さんこんにちは。三刀流プロサーファーの井上鷹です。本日ですね、台風7号かなの、うねりがですね入ってきたっぽくて、サイズがねちょっと上がってきて、セットで胸ぐらいあるのかな。なのでね、早速ね入っていきたいと思います。本日のレターね、こちら、カーボンのねチョップドテールの方乗っていきたいと思います。詳しい解説はねアップ別にしてたり、この間もカーボン3本をね、違いとかをね解説した動画もアップしてるんで、詳しくはそちらをご覧いただければと思いますが、今回はですねこちらトライフィンで乗っていきたいと思います。今日みたいなですね、ちょっとボコって掘れてくる波にこのチョップドテールがどう調子いいのかどうかっていうところはね、乗った後に動画の最後に解説したいと思いますので、ぜひ、このまま最後までご覧ください。
最後までご視聴ありがとうございました。いかがだったでしょうか。なんか入ったらね、どんどん風強くなってきて、流れも入ってきて結構ガタガタなったりしてね、コブにこのチョップドテールのワイドさがね引っかかって結構乗りづらかったんですけど、その後道際で潮満ちてきて、波もの面も緩やかになってきて、で風でちょっと整ったりして比較的ね綺麗な波になってきたので、この幅がですね本領発揮してぐんぐん加速してね、いい感じでした。掘れた波の時もね意外とこの幅は乗りやすかったです。サイズある掘れたのだとちょっとやっぱいきなりカコーンってなりすぎなので、波のカーブと、このワイドさがちょっと合わないのかなっていう感じあったんですけど、腹ぐらいまでだったら全然調子いいのかなっていう感じでした。特にですねこのチョップドテールね、グラブリバースとかのテールの回しがねすごくスコーンと回ってくれて、すごい調子良かったです。途中ね雨降ってきちゃって映ってない時もあるんですけど、その時ね頭ぐらいのやつのほぼダンパーのところでね一発グラブリバースしたらオフショアの影響もあってねすごい綺麗に回って、いい感じでした。その他にもね、ご覧いただいた通りねグラブリバースとかあとカービングも、思いっきりえぐってね、調子良かったです。やっぱ切り返しがねすごい速いです。一般的にこういう板ってステップダウンで乗る板なんですけど、ステップダウンっていうのはだいたい、普段乗ってる普通のショートボードより、2インチから3インチ短めに乗るボードのことを、ステップダウンっていうんですけど、逆はステップアップっていうんですけど、こういうちょっとね幅広の板っていうのはステップダウンで乗る板なんですけど、これ僕が普段乗ってる板が5、6、5、7ぐらいな板がほとんどなので、その中でね5、7でこのワイドなアウトライン出てチョップドテールっていうのはね完全なオーバーフローでしかないんですけど、それでもね、ロングでやったりとか、サップとかね浮力のあるボードで浮力の扱い方とかね、熟知してるので、そういったところ考えてね乗ってすごく調子良かったです。はい、というわけで今回はこんな感じの動画になります。最後までご視聴ありがとうございました。それでですねぜひ最後にチャンネル登録と高評価、またやってほしい企画などありましたらコメントください。インスタグラムや公式 LINE もチェックよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。